様はいずこへ。ソーリン、ソーリン、夢を見る。ここは一体どこなのです？懐かしいような、そうでもないような。ソーリン、ソーリン。誰です？僕を呼ぶのは。ザビ、ザビ。ザビー様、ザビー様なのですか？帰る、帰る。お戻りになられるのですね。一体いつ、どこに？京都、京都。今日の都ですね。わかりました。迎えに参ります。ソーリン、ソーリン、ソーリン。というわけです、宗茂。行きますよ、今日に。かしこまり。は？え？パラダイス京都。
ザビー様、いつでも帰ってきてください。なんでわし、こんなところにいるの？懐かしい。目を閉じれば、あの日の思い出、少年のもとに天使が舞い降りる。そこのボーイ、迷子になっちゃったの？これでも食べて元気出すのです。差し出された青緑の串、奇跡奇跡、それが全ての始まり。ソーリン、それはソーリン、ラララララ。なんやなんや、けったいな連中やな。この辺りにもザビー様転がってませんね。お人さん、お人さん、押したら飽きまへんで。この花火は見逃しちゃならねえよ。おいしい屋台はあっちの方に。このまんじゅういいね。こっちの水飴も。あの人見てるとなんだかこっちも楽しくなるぜ。笑顔で挨拶したら見逃してくれるかな。今日のことは誰も信じてくれねえよな。お前の母ちゃんにも洗礼名つけました。人間、間違いは大人でもあります。ザビ様は1日に108も間違ったのですよ。刑事、なぜあんな品のない学士を呼ぶんだ。いや、あんな面白い連中知らないってば。物足りません。芸者ガールを呼びなさい。なんだあの子供、酔っているのか。花火、ザビー、どちらも美しい。うるせえ、花火の音も聞こえへんわ。秋の夜長に介護の花、そこの姉さん美人だね。あ、燃える男はかっこいいのさ。わしらはまだ本気出してないようだ。ザビー愛で僕に勝てるとでも。え、思ってるの？その通りです。まずいね、まずいね、酔い腰の茶だね。さあ皆さん、寄り切って参りましょう。私の研究によると、ザビー教の戒めの一部はザビーの願望や妄想の表れだと思われる。ヒゲの生えた天使にあっちへ連れて行かれますよ。頑張れば道は開けます。ダメなら癒着や談合、ザビー様譲り。宗重、ぼーっと見ていないで臨床しなさい。いえ、しかしあの方と巡る冷やかしの御座。あの方と巡る冷やかしの武士の誇りが、もうこんなのいや。アンサンラ、邪魔者はるなら力づくやで。争いは何にも生まない、怪我を生む。思い出に残る巡り合いでしたよ。僕とサビー様の出会いには及びませんが。
キレしなさい。僕はザビー教大国の主です。ここか、これか、これだ。記録よりも記憶に残す主人公、魔王へ枯れ継ぐ無敵だ。つまりあの花火を俺は花火で無敵、無敵派アンサン花火し向いてるで。忘れられない限り。大人までの愛の主張、素晴らしい。お前は今日からラバーズ直江と名乗りなさい。俺の洗礼名、それは無敵、無敵直江なのに負けた。タマザビー、カギザビー。戦って通過、入信して生き延びるか。ここは剣心様のお座敷だ。あの方の微笑みだけが私の生きる意味。はあ、ザビー様、どこにいるのですか。そこの芸者ガール、もっと舞いなさい。なんて無礼な子供なんだ。剣心様が楽しみにされていた催しを。違います、ザビー様降臨のセレモニーです。京都、京都芸者ガールの存在。確かに芸もできるが、それも術の一環だ。ザビー様と遊んだ記憶、大事にしなさい。あ、そう。子供のくせに、ませた話を。なぜこんなになるまで放っておいたんだ。まこと、面目次第もありません。レッツゴーバイザビー。芸者一筋、さあご一緒に。誰が歌うか、そんなもの。逆らうものから燃えなさい。話が通じない。それだから子供はいつでも心は一緒です。ザビソリザビソリソリザビザイ。人間、間違いは誰にでもあります。ザビ様は一日に108も間違ったのですよ。戦う時もザビった笑顔を忘れずに。新ザビー教第8回、時には強引に。この追い風はまさしくザビー様の吐息なので、それでいて勢いは激しい。刑事、
お守りは得意だな。お前に任せた。ちょっと春日ちゃん、何の話？雪景色は多かれど、雪をも溶かす恋の花。冬を乗り越え、その時を待つ。さあ、鮮やかな恋よ。この前田圭司という木にウグイスを呼べ。整いました。ザビー様はいつこんなにも呼びかけているのに。人間、悩みすぎてはいけません。ザビー様はほぼまあいいよね。ですよ。あんた、もう少し粋に楽しんだらどうだい。空の花には黙って見とれるもんだと思うよ。なんですか、あなたは。セレモニーの邪魔ですよ。すべては愛、ザビー様への愛。それは誠の恋か、それは誠の愛か。あんた、誰かのために歌ってるんだろ。それが愛にも、ましてや恋にも見えなくてさ。ザビー様に教わったこの愛が偽物だと。違ってたら悪いけど、俺にはそう見えるよ。おザビー様、このものに黒い天罰を。訂正しなさい。この愛は天然物です。恋も愛も、黙ってたらいずれ枯れるんだ。手遅れになる前に、さあ行ってきな。大注目、勝利を記念して名を改めました。その名も、ザビー様。あなたの面影と思い出を糧に、僕はザビー様と勝利したのです。さあ、盛大に祝いましょう。ゴー、それでは一緒にレッツハッピーセレモニー。調整は諦めない。天下の夢を成し遂げる。どんなにボロボロになっても、あー、ただ運だけが悪かった。三成の城を乗っ取った。背中を見せたお前さんが悪い。邪魔をせんでほしいね。調整は勝ちたいんだ。女子黒田、女子黒田、僕に力を貸しなさい。女子黒田、女子黒田、ザビー様に会いたいのです。女子黒田シューティングスター。
いいぞ。これで天下は小生のものだ。ジョシー、ジョシーはどこですか。黒田殿、折り入ってお話が。なんだってあいつらがここに。月と引き換えにおさらばとさせてくれよ。ジョシー、お前は世上に悟いたのです。世の状況とザビー様の行方を調べなさい。未来の天下人にまた下働きさせよってか。嘘の1600で帰ってくれりゃいいんだ。燃えなさい。シュッパー。お前さんなんか転んで怪我すりゃいいのにな。どうです、共に笑いたければザビー卿へどうぞ。あなたのザビードはたったの3です。最近幸せのザビー土産の案も月気味です。こうなったら拾った石でも売りますか。人間、お腹が空くと短気になるものです。ザビー様は飴玉舐めればご機嫌でしたよ。ザビー、ザビー様か。北だよ、北。北ですね。適当な発言は許しませんよ。シュッパここで問題です。いつもニコニコ嘘笑いの素敵な中年といえばだ。ああ面倒だ。出づくと行かせてもらうぞ。調子いめ、お前の愛は嘘っぱちでしたか。今日の城だ。壊れたって構わんよ。そら、べっぱらにこんにちはだ。それ式の玉の雨を防げないと思いますか。甘いですね。やりなさい、胸ジゲ。流れる鉛星、突き進むザビーの子。わし、頑張って弾いてるのわし。愛とは何なのですか、ザビー様。あなたは何を見出していたのです。たく、どうしてあそこまで溺れられる。直接教えられた奴は違うのかね。共に寝起きしたあの日々を忘れましたか。悪いが、心から染まった覚えはない。あなた方はザビー様に屈したのです。シュッパー。僕にはザビー様がついているのです。たとえ離れ離れでも、エアザビーです。一つぐらいいいじゃないか、ケチくさい。ソーリン様は毎朝装服選びに時間がかかります。人間、悩みすぎてはいけません。ザビー様はほぼまあいいよねですよ。燃えなさい、燃えなさい。たまに全部面倒になるんだよな。穴蔵生活長かったからな。燃えなさい。シュッパー。そう来る？そう来るのか？
出発。せめてわしが総理様のお手本になれたら。陣を返すなら今のうちです。期限を過ぎたら延滞金ですよ。ザビー様の教えにはダイエット効果があるとかないとか、そんな感じですよ。ザビーランドが完成したら、あなたはジャンボザビーの中の人です。その容姿なら合格するかもしれませんよ。ザビーズジュニアのオーディションに。人工心の確認にはフミザビ。うっかり踏んじゃう信者続出ですよ。燃えなさい。あなたのザビードはたったの3ピス。燃えなさい。耳元で愛を解いてやりましょう。あなたが屈するまで永遠に。ザビー卿、愛の幸福小物その3、見つけやすいよ。三つ葉のクローバー。元気と野望だけが小生らの取り柄でね。官兵衛さんの根城を渡すわけにゃな。からこいつで埋蔵金を掘り当てるんだ。一緒にえぐられたくなきゃ引き返すんだな。大きなものに頼るのは子供の証拠ですよ。さあ宗茂、叩き潰しなさい。道塞ぐ大地の竜、打ち倒すは光の子。わし、モグラ叩きしてるのわし。地面が揺れる、この世が崩れる。あなた、カブトがずれて見えちゃってますよ。好きにすりゃいい。帰る気などないけどな。列車の洗礼名は松ぼっくり。なぜ。小生の明るい埋蔵金計画が。
金ならいくらでも積んでやります。だから教えなさい、ザビー様に会う方法を。お前さん、そんな顔もできるんじゃない立花よ。お前さんも小生を脅すんだ。とんでもない、むしろその逆です。どうか共に我が君をお止めいただきたく。企てってのはもっと早くに言うもんだ。小生の頭の冴えを見せてやる。これは頼もしい。お言葉に甘えましょう。一体どのような策をお考えで。無理難題をふっかけりゃ大抵は引っ込むさ。まあ見て、手口の車は小生のお箱だ。ソーリン様、どうか生温かい笑顔を。すれ違い様に千年名をささやいてやりました。僕に盾つくのはザビー様への反抗、一生ネチネチ言われますよ。燃えなさい。扉の向こうはザビー天国かザビー地獄です。ザビー様の教えにはダイエット効果があるとかないとか、そんな感じですよ。いつでも心は一緒です。ザビソリザビソリソリザビザ。ソーリン様は体が柔らかいのです。毎日の踊りの賜物です。皆に土産持たせるから帰っちゃくれないか。こちは資産として活用しないとね。うれしげ様が涙目に。ああ、わし恥ずかしくてもうダメ。様よ、お前さんには負けだ負けだ。小生の知恵を貸してやるからここまで来い。はあ、これが愛を通じさせる快感。ああそうさ、小生はいつもこんなもんさ。月の星をつかめないのも全てはきっとこいつのせいだ。こうなりゃお前さんに八つ当たりだ。運が悪かったな、調整よりも。ザビー様に会う方法を教えるのです。燃えなさい。お前さん、伝説の信者ってのを知ってるか。伝説伝説、その名はタクティシャン。風の噂じゃそいつは妖術師。どんなところにも行ける不思議な扉を作れるとさ。本当ですか、そんなびっくり人間が。扉さえありゃザビー様なんざもう目の前だ。女子、お前は本当に有能な男です。これではますます我が君が暴走を。何、相手は賢いと評判の男だぞ。こんなままごと鼻で笑われておしまいだろうよ。いざいかん、あなたの息子。光の扉をくぐれば
そこはユートピア。厄介ごとは暇人にくれてやる。うまくいくように祈るくらいはしてやるよ。調整もやれる。分が悪いか。まあ、いつも通りか。おぼつかん。あなたのザビードはたったの3です。落ち着きなさい。燃えなさい。名前なんて洗礼名だけでいいのに。ザビータイム。人間、お腹が空くと大気になるものです。ザビー様は飴玉舐めればご機嫌でしたよ。この辺りにもザビー様は来ていないようです。レッツコンバインザビー。やっと言ったか。まあ、達者でな。いつなりたちが帰ってきた。なぜじゃ。大注目。勝利を記念して名を改めました。その名も様。あなたの面影と思い出を糧に僕はザビー様と勝利したのです。さあ盛大に祝いましょう。ゴー。それでは一緒にレッツハッピーセレモニー。彼は黒田と別れ探し求めました。どこにいる、どこにいる伝説のタクティシャン。その名はサンデー。太陽を背負いし者。あなたの居場所はそこじゃない。僕らと行きましょう。見上げてごらん空の道を。
シャン、迎えに参りました。タクティシャンだと？なんだそれは。ザビー教、知らんな。かけらの興味もわかんない。そんな、あなたほどのお方がなぜ。乱世の波で歪んでしまったのですね。僕があなたの真の姿を解放してあげます。ザレ事を、死を返さぬ炎弱ごときが。築き上げた伝説を忘れてしまったのですか。くだらぬ。貴様ら相手に誇る功績などないわ。あなたに撃たれる夢を見ました。稀に見る不愉快なものどもだ。しかしなんだこの胸のきしみは。ザビー卿、愛の幸福小物その 3、 見つけやすいよ。三つ葉のクローバー。邪魔ですよ。倒されてからのザビーライフですよ。皆さんにはザビー様の息がかかりました。心なしかラベンダーの香り漂う息が。ザビー様は言いました。そうせずっと来とろうよ。笑顔で挨拶したら見逃してくれるかな。分かった。死んだふりすればいいんだ。僕の元へ。取り残らず洗礼してやりますよ。恐れることはありません。僕には歌があります。ザビー様と共に磨いたこの美声が。あなたは偉大なお方。ザビー様のお歌も整えた。何をわめいている。我にそんな記憶は。タクティシャン、タクティシャン。ソーリン様は夜一人で川屋へ行けるようになりました。その容姿なら合格するかもしれませんよ。ザビーズジュニアのオーディションに。所詮俺らは舞い散る木の葉の一枚一枚。我が君に目をつけられたのが運の月。ソーリン様も働くんだ。あれぐらい我が君に必要とされてみたいな。耳元で自己紹介してやりましょう。僕はソーリサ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 。輝ける
サンデーマネージャーはサンデー。当然だ、我以外の誰に務ま寂しがらないで、あなたは一人じゃない。火の旗きれいに洗濯しといてよかった。ダクティショーン、ダクティショーン、出発。あなたの心を救いたい僕は。ソーリン、我に救いはいらぬ、我は惑わされぬ。僕も私もそれがしも友達。ダクティショーン、ダクティショーン。ああ、ソーリン様、どうか生温かい笑顔を。これって戦、それとも布教活動。全員入信。ザビー卿愛の幸福コモのその2、在庫が吐けないザビー様との一日デート券。タクティシャンが足りません。息を殺し、我は時を乗り越えてきた。貴様にその道のりは分かるまい。進め、天月の友柄どもよ。今こそ白日のもとに我が名を記せ。タクティシャン、目覚めの時は今です。黙れ、我はもう二度と白に染まらぬ。ザピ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 ザ、ソリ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 。頭が歪む。僕と共にこの日の元を染めましょう。そう、ザビー教教祖代理として。我は教祖。分かっているようだな。すべてはザビー様のお言葉を賜ってからです。さあ行きましょう、タクティシャン。我は自由だ。秋などに縛られぬ。真実への扉はこの胸の中にあったのだ。僕が鍵となりましょう。すべては愛ゆえに。僕とあなたは友達。
ちです。ザピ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 ザ、これぞ我が望みし者よ。ザピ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 ザ、タクティシャン、タクティシャン、盛り上がってるな。邪魔しないでおこうと。ザピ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 ザ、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 我が名はサンデーモーリ、ザビー様の愛を受け継ぎし者なり。タクティシャン、いえ、サンデーモーリ。隣人よ、これが奇跡、これが愛。